幌行きです。ご乗車ありがとうございました。読売ジョリーでございます。東上線、八高線ご利用のお客様は乗り換えです。3番線に到着の列車は11時59分発の各駅停車長瀞行きです。発車までもう少しお待ちください。